Area 51 USA in Nazca. Draw a line from the center of Area 51 USA down to Nazca. You find the longest and widest runway in Nazca, which is commonly called Grand Cross in Nazca. The line from Area 51 USA runs together with this Grand Cross very, very sharply, which indicates that the Grand Cross in Nazca shows a direction to Area 51 USA very sharply. Or you may understand that all lines were created in relation with Area 51. But why Area 51? The clue to solve this mystery is that number 51 stands for Mars in Jewish Gematria. The conclusion of this chapter is that I, Hiroshi Hayashi, understand that Nazca lines were created in relation with Mars. Jesus, or Jesus Christ, and Igigi, or a Martian, were good friends. This sketch shows the fact. This sketch is said to have been sketched by Leonardo da Vinci himself, in which a man on your left side, I understand, Jesus or Marduk, the god of gods, himself, and man or woman on your right side was a man or woman from Mars or Martian. Zechariah Sitchin wrote in his book that Marduk and Igigi got intermarried with earthlings or humans. By the way, here you see young Mona Lisa or Isleworth Mona Lisa, but in the background of Mona Lisa, you see a panoramic view of Mars like this way. The left one is a photographic picture sent by Mars Spirit Rover, and the right one is in the background of young Mona Lisa. Compare with each one together and you will know that Leonardo da Vinci painted a panoramic view of Mars in young Mona Lisa like this way. Then just keep it in mind that number 51 stands for Mars in Jewish Gematria. So Leonardo da Vinci wrote number 51 in Mona Lisa. I will show it later. And here is a very strange sketch sketched by Leonardo da Vinci. Who are they? But you may know who this man is. Now you will know who this man is. You know him, of course. The man with beard and mustache is Leonardo da Vinci himself. This is a very important part of this video, so just compare with each other very carefully. Then you will know the man on your left side is Leonardo da Vinci
And he is God himself. Or I can say here that the man on the left side is Jesus Christ of 2,000 years ago. In this video, I will prove who he is and who Leonardo da Vinci is with concrete evidence.今日の物語はアメリカのエリア51から始まります。皆さんをエリア51へ案内します。アメリカ軍の中でも最重要の秘密基地です。エリア51です。このエリア51からナスカ高原に向かってラインを引きます。エリア51の中心部に点を取りました。そしてそのラインはナスカ高原の中でも最も長くて太い滑走路と一致します。この中心からナスカ高原に線を引くと、その線はこの矢印やや左上上方に示したところにやってきます。そしてこのラインはナスカ高原の中でも最も長大かつ太い滑走路と重なります。通称グランドクロスの縦線ということになります。寸分狂わず重なりますから、皆さんも一度試してくださいが、なぜエリア51のラインがこのナスカ高原のこのラインと重なるかということですね。長さは10キロ以上、幅は20メートルから30メートルあります。で、私はこのラインをエリア51ラインと呼んでいます。つまりこのラインは正確にアメリカのエリア51の方向を向いているということになります。林浩司のナスカ理論による証明です。が、なぜエリア51なのでしょうか。この青い丸で囲んだ部分がナスカ高原です。グランドクロスがかすかに見えます。このナスカ高原の周辺及び北方パラカス周辺では、縦長超等人間の頭蓋骨が300個以上見つかっています。縦長超等人間です。この縦長超等人間は火星からやってきたイギギと私、林浩司は判断しています。その証拠はゼカリア・シッチンの表した本の中の挿絵にありました。これがゼカリア・シッチンの表した本です。その中の1ページにこのような挿絵が載っていました。赤枠で囲った部分に注意してください。ゼカリア・シッチンはこの挿絵を指してですね、中央に描かれているのは火星人であると説明しています。つまりイギギです。中央の人物、そして左の人物も頭が縦長に長い超等人間であるかのように見えます。ともかくも中央にいる人物に注意してください。ゼカリア・シッチンはイギギと説明しています。この人物はやはり頭が縦方向に異様に長いことがわかります。そして頬骨が出ています。パラカスで見つかっている超等人間の頭蓋骨と比較してみてください。頭が上方に長く、そして頬のところで頬骨が左右に出っ張っています。全く同じです。イコール縦長超等人間はイギギであるということになります。つまり火星からやってきて地球に定住したネイティブテランス、地球在住型人間以外の知的生命体ということになります。なお言い忘れましたが、51という数字はユダヤのゲマトリア、つまり暗号によれば
火星を意味します。火星を意味します。51は火星を意味します。だからエリア51、つまり火星人基地ということになります。こうしてエリア51とナスカ高原とつながり、そしてそのナスカ高原は火星人と深くつながります。最初の話に戻ります。火星人とダヴィンチ、その関係を示すのがモナリザです。モナリザの向かって左側の上に51という数字が隠し込んでありました。黄色い枠で囲った部分に注意してください。右に拡大し、左右反転し、明度を上げてみると、そこに51という数字が浮かび上がってきます。500年間、この数字に誰も気がつきませんでした。51、すなわち11種ゲマトリアによれば、火星を意味します。ですから、モナリザの絵の背景には火星のパノラマ風景が描かれています。もう一枚のモナリザ、ヤングモナリザの絵の方から先に検証してみます。アイルワースのモナリザと言われている絵です。この絵の背景にも火星の大地の様子が、つまりパノラマ風景が描かれています。左がマーズ・スピルトが撮ってきた写真です。右がアイルワースのモナリザの絵の中に描かれている火星の風景です。左右を比較してみてください。明度を上げたり色を変えたりするようなことは一切していません。原画のままです。左の写真も原画のままです。つまり左が火星ですから右も火星です。その火星には岩石らしきものも写真のように正確に描かれています。注意深くご覧ください。こうしてダヴィンチと火星がつながりました。そしてモナリザです。モナリザの絵の背景にも火星の風景が描かれていました。もう一度、ここが重要ですから繰り返しておきます。モナリザの向かって左側のこの中央部に51という数字が隠し込まれていました。51は11種ゲマトリアによれば火星を意味する暗号です。数字です。そしてその背景には火星の様子が描かれていました。上下反転し拡大してみますと、そこはまさしく火星の風景ということになります。ただしまだ火星に水がある頃の風景ということになります。色を比較してみてください。同じです。アイルワースのモナリザ、つまりヤングモナリザの絵の背景に描かれている風景と酷似しています。下がこれ写真です。右上も写真です。そこでモナリザの絵を2枚くっつけ、中央部を抜き出し、そして上下反転してみます。注意深くご覧ください。するとその風景はそのまま火星の風景となります。道らしきものも遠くが細く、手前に来れば来るほど太くなっています。矛盾がありません。そして手前にあるのは、私は水面、あるいは湖面、あるいは海かもしれませんと判断しました。ぴったりと中央で絵が重なっている点にも注意してください。波も手前ほど大きく描かれているのがわかります。つまりこの風景は逆さまに描かれていたということになります。そしてその水面を、例えば船が走るとどうなるか、楽しいですね。下2枚が、これが実際の火星の様子を撮ってきた写真です。様子が酷似している点に注意してください。色も同じです。つまりモナリザの絵の背景には火星のパノラマ風景が描かれていたということになります。湖面を船が走っていますというのは、
私の付け足しです。つまりモナリザおよびヤングモナリザの絵の背景には火星の風景が描かれていたということになります。ではなぜレオナルド・ダ・ヴィンチなる画家はこのような絵が描けたのでしょうか、イコールマルドックはなぜこのような絵が描けたのでしょうか、言うまでもなく彼の妻は火星人だったからです。となるともう一度ここで確認しておかねばならないことがあります。向かって左側の人物がレオナルド・ダ・ヴィンチなのか、あるいは本当にマルドックなのかということです。でもう一度この絵を見ていただきたいと思いますけども、右側にいる人物は異様に頭が長いと同時に指が大変長いということに注意してください。そして首の下には生命維持装置のようなものをつけています。つまりこのような装置なしではこの地球では日常的には生活できなかったということになります。首の下に注意してください。私林博士はこれは生命維持装置であると判断しました。そしてその左に先ほど紹介しました私たちがイエス・キリストと呼ぶマルドック、またの名をレオナルド・ダ・ヴィンチという人物がにこやかに、話し込んでいるといいますか、嬉しそうに話している姿が描かれています。そしてその縦長超等人間の骨格はパラカスで見つかった超等人間の骨格と一致します。つまりここに描かれているのは火星からやってきた異義、火星からやってきた縦長超等人間ということになります。ここが重要なポイントですから、もう一度確認していただきたいと思います。左がダ・ヴィンチなる画家が描いたとされる人です。そして右がパラカスで見つかっている超等人間の頭蓋骨です。骨格が一致しますが、それだけではありません。この両者が同じ人種に属しているという決定的な証拠がこの絵の中、そして超等人間の頭蓋骨の中に残っていました。口を見てください。下顎が上顎よりもですね、前に突き出ているのがわかります。つまり下顎がですね、上顎を下から包み込んでいるような形になっています。これは地球に住む人間の口ではありません。ここが重要です。そしてこれが決定的な証拠ということになります。つまり左のダ・ヴィンチなる人物が描いたこの人物は、つまりは火星からやってきた異義、縦長超等人間ということになります。で、ゼカリア書信の本の一節を皆さんに証拠としてお見せいたします。タブレット8の最後の部分に次のようにあります。下から2行目です。In the Edin, Lu Mak as a workmaster the Anunnaki served. In the days of Lu Mak did Marduk.And the Igigi with Earthlings intermarry. この部分を翻訳すると、エディンの町にルーマックがアヌンナキからワークマスターとして派遣された。そのルーマックの時代にマルドックやイギギは地球人と宇宙間結婚をしたとあります。左に表現されているのがマルドック、右に表現されているのが火星人イギギということになりますが、こうした人たちは
人間と宇宙間結婚をしていたということになりますが、では左側の人物は誰かということですね。その答えはこの絵の中にありました。もう一度繰り返します。左にいるのがマルドゥク、右にいるのが火星からやってきたイギギということになります。マルドゥク、またの名をラーと言います。神の中の神、ラーです。そのマルドゥクにひげをつけてみます。するとその顔はそのまま私たちがレオナルド・ダ・ヴィンチと呼んでいるその人物の顔となります。比較してみてください。ここが今日の最も重要なポイントです。左がマルドゥク、そしてそのマルドゥクの顔にひげをつけてみると、その顔は寸分違わず、そのまま私たちがレオナルド・ダ・ヴィンチと呼んでいる人物の顔になります。細かいところを順に比較してみてください。皆さん自身の目で見てしっかりと確認してください。すなわち右の私たちが知っているレオナルド・ダ・ヴィンチなる人物の自画像は、これは架空の人物の自画像であるということにもなるわけです。左が神バルドゥックの自画像ということになります。もっとわかりやすく言えば、今から2000年以上も前のイエス・キリストと言われている人物の実像ということになります。その顔と右の人物の顔が一致するということです。つまり私たちがダ・ヴィンチの自画像と言っている右の人物の顔は、これは神自身の顔であるということになりますが、もう一つ証拠があります。ダ・ヴィンチなる画家が描いたとされる聖ジェロームの絵ですが、これは聖ジェロームではありません。続く動画の中でそれをもう一度説明しますが、ここでもう一度この顔を確認してください。聖ジェロームの顔にひげをつけてみました。聖ジェロームの顔にひげをつけてみました。その顔はそのまま私たちが先ほど言いましたレオナルド・ダ・ヴィンチの年老いてからの自画像の顔と一致します。右がその自画像ということになりますが、顔というのは違いがないという点で同一人物と判断します。皆さん自身の目でしっかりと確認してください。そして左の人物、つまり聖ジェロームと言われているこの人物が神であることは、続く動画の中で説明します。ここで注意していただきたいことは、聖ジェロームの顔と私たちがダ・ヴィンチの自画像と呼んでいるその人物の顔がパーフェクトに一致しているということです。そして左の人物が神であるならば、右の人物も神であるということになります。こうして右の人物が神であることが証明されました。続く動画の中で聖ジェロームが神自身であることを説明します。John chapter 8:11. Jesus went to the Mount of Olives. Early in the morning, he came again to the temple. All the people came to him, and he sat down and taught them. The scribes and the Pharisees brought a woman who had been caught in adultery, and placing her in the midst, they said to him, Teacher, this woman has been caught in the act of adultery. Now in the law, Moses commanded us to stone such women. So what
do you say? This, they said, to test him, that they might have some charge to bring against him. Jesus bent down and wrote with his finger on the ground. And as they continued to ask him, he stood up and said to them, Let him who is without sin among you be the first to throw a stone at her. And once more he bent down and wrote on the ground. But when they heard it, they went away one by one, beginning with the older ones, and Jesus was left alone with the woman standing before him. Jesus stood up and said to her, Woman, where are they? Has no one condemned you? She said, No one, Lord. And Jesus said, Neither do I condemn you. Go, and from now on, sin no more. イエスはこう言ったとされています。何じらのうち罪なき者石もて打てと。つまり石を持って人を責めることができるのは神イコールイエスだけということになります。その石をセントジェロームなる人物が持っているということは、この人物はセントジェロームではなくてイエス自身ということになります。広し林市浜松市ジャパン。今ご覧いただいているのはレオナルド・ダ・ヴィンチなる画家が描いたとされるセント・ジェロームの絵です。このセント・ジェロームの絵の背景に61という数字が隠し込まれていました。61というのはユダヤのゲマトリアによれば神を意味します。つまりここに描かれているのは神自身ということになります。そしてこの人物は向かって左側、右手の中に石を持っています。つまりこの人物は神自身であることを示しています。が今日のポイントはここではありません。あのパブロ・ピカソも代表作ゲルニカの中にそのセント・ジェロームを描き込み、そしてその手の中に石を書いていました。パブロ・ピカソの代表作、それがゲルニカです。このゲルニカの右下のところにセント・ジェロームが描かれていますが、パブロ・ピカソもこれがセント・ジェロームであることを知りませんでしたと私は判断しています。右がセント・ジェロームです。左右反転するとそのポーズはまさにゲルニカの中に描かれている人物と一致するということです。ポーズを丁寧に追いかけてみてください。つまり左のパブロ・ピカソのゲルニカの中に描かれている人物はセント・ジェロームということになりますが、パブロ・ピカソもこの事実を知りませんでした。私、林氏がこの事実を発見したのは2017年の終わりです。つまり、パブロ・ピカソはですね、この事実を知る由もありませんでした。となると、このゲルニカは本当にパブロ・ピカソが描いたのかということになります。謎が謎を呼ぶというわけです。それはともかくも、今ご覧いただいていますように、このパブロ・ピカソの描いたセント・ジェロームの手の中に石らしきものが描かれています。
一見すると指のように見えますが、指はちゃんと5本別に書いてあります。つまりここに描かれているのはセント・ジェロームであり、そしてそのセント・ジェロームは石を持っているということです。右のセント・ジェロームが石を持っていると発見して、そしてそれを発表したのはこの私林博士が最初です。となると、こうした事実をどのように考えたらよいかということになってきます。ともかくも、ここに描かれているセント・ジェロームなる人物は、つまりセント・ジェロームを台にした絵ではなくて、つまりは1500年後のイエス自身が自らの姿、つまり自画像を描き込んだということになります。石持て打てる人物は誰か、つまりここに描かれているのは神自身ということになります。そしてその絵の背景には61、つまりユダヤのゲマトリアによれば神を意味する暗号が隠し込まれていました。これが1500年後のイエスから私たちへのメッセージということになります。Joy to the world, the Lord is come. Let earth receive her King. Let every heart prepare Him room. And heaven and nature sing. And heaven and nature sing. Joy to the world, the Savior reigns. Let men their songs employ, while fields and floods, rocks, hills and plains repeat the sounding joy. Repeat the sounding joy. No more let sins and sorrows grow, nor thorns infest the ground. He comes to make His blessings flow, for as the curse is found. He rules the world with truth and grace, and makes the nations prove the glories of His righteousness, and wonders of His love.